ムロフィはいらローはいらロー就拉起。連絡していいぜ青毛氏もらおうかモルキーレモリオジム来啦，OK。サンジ長くちぎねオイルはい
彼いいだ。ラツィ起きる。はいだらぞ。いいだ。
吹いた。モルネフナカレーいいだ。得意。カレーいいだ。おう。Something, now dog. Taking it, oil. Hey. Hey. Jigfa Da Shitil ロテシュート。
彼いいだ切りたるいはい大首
活躍はいだバダイ知らそういいなベビー夢ファンミフェニダーフィー